自家製ホットパックの作り方をご紹介します。タオルをこのように濡らしていただいて電子レンジで1分ほどチンしてくださいですね。このようにジップロックなどの袋に入れてください。これで完成です。それでは先ほど作りましたホットパックを直接当てると少し熱いかもしれないのでタオルでくるみまして、三竹魚葉、目の上のツボですとか縁因のツボですとかお腹ですとかあちこち当てることができますので、ゆっくり当ててリラックスなさってください。意外と温かさが持続します。